飯旅 Season 5今回の飯旅は札幌の食べ聖地上級編15件です。今回は札幌上級編ということで、味噌ラーにジンギスカン。札幌の観光系グルメは一通り食べたからもう卒業って方向けのラインナップ。むしろご当地系じゃない方が美味しいのいっぱいありますからね、札幌は。そうなの。ってことで今回は日本全国レベルに美味しいっていう札幌のお店をちゃちゃっとご紹介。それでは早速 Let's get it started. 1. Teo Rizushi Kamada Sario。京都っぽい手織り寿司がいただけるっちゅうんでやってまいりました。こちらのお店、なんとこちらはラーメン千代さんが木金定休日なので、その2日間だけ営業しているお店なんです。なるほど、定休日を利用した二毛作営業ってわけだね。そうなの。こちらでは北海道の食材を使った新感覚の手織り寿司が味わえちゃうんです。あれだ、京都のあうむさんみたいな。こちらが丸山ランチ手織り寿司コースです。これまあまあ山ダムがテンション爆上がりのやつだでしょう。色とりどりのおばんざいが16種類、見た目がビューティフル、楽しいでしょう。これどうやって食べていいのかわかんなくなっちゃうけど、お刺身にそれ以外は野菜でヘルシー、そのまま食べてもよし、手巻き寿司にしてもよし、自分流に楽しめちゃう。ご飯と海苔はおかわりができるのでもう満タン。これに天ぷら、茶碗蒸し、デザートまでついてんの。薬味はわさびに、変わり種はバジルソース、あとお醤油のジュレが初体験で面白かった。醤油ジュレできたか。これで2880円はお手頃じゃないですかね。ねえ、これが一番リーズナブルなコースで、他に特上と極みっていう3段階ございます。お好きなコースで予約されたらいいかなと思います。もうこれで十分だと思うな。隣のお姉様はビール飲みながら優雅なランチを楽しんでらっしゃいました。かっこよかった。一人で？一人で。かっこしかもビンビン渋いね。2. Omrice Cafe Rompolo。 このオムライスはすごいの。はい、オムライスで有名なお店ですが、おそらく皆さんが知ってるオムライスの味とはだいぶ違います。そうなの。トマト味のライスにふわふわのオムレツが乗っているんだけれども、このライスをオーダーごとに炊くという驚きのオムライスなのです。そうなんとリゾット風にお米を煮詰めていったライスのオムライスってわけね。そうなんです。これは唯一無二のオムライスね。プリンもまたうまいんだよ。アイス乗ってる。3. Okinawa Suba Fuyusai。 なぜにか超美味しい沖縄そばが札幌にあるんです。そうなんです。飯旅的に沖縄も合わせてツートップの素晴らしい沖縄そば屋さんなんです。優しいカツオのお出汁と乾水を使わない昔ながらの沖縄の伝統的な木灰手打ちのもっちり麺が美味しいの。沖縄そばってそんなに美味しいイメージはなかったんだけど、このお店で食べて観念が変わりましたね。そうなのよね。私はここで食べたのが最初だったから、逆に沖縄行ってびっくりしちゃった。あら、札幌の方が美味しいってね。でしょうが、しかしこちらのお店木金土曜のお昼数時間のみの営業ということで、なかなかタイミングが難しいんですよね。ご自宅での営業なので店内の撮影は控えてくださいとのことなので、よろしくお願いします。こちらのご夫婦は沖縄にあるテントテンさんというお店の沖縄そばに感銘を受けて、このお店を出されたのだそうです。興味のある方は沖縄に行ったらテントテンさんもぜひ。美味しいよね、どっちも。食べたい、今すぐ。 4. Gelato Gelateria Torino Su。 イタリア協会主催国際コンクール世界4位入賞、100人しかいない日本ジェラート協会認定マエストロのお店ってんだから、食べないわけにゃいかりませんよ。はい、世界4位って言ったら GDP で言うと日本だったのですが、今や日本はインドにも抜かれて5位なのだとか。
また落ちたの日本。まあこんな状態じゃね、当然か。ね、驚きましたね。さすが世界大会入賞のジェラート。ねっとり感が群を抜いてました。ジェラートの街イタリアのボローニャでよく見かけるおしゃれで高級感のあるショーケース。ボゼッティの使い手が札幌にもいるとは。やっぱりお鍋みたいな蓋の冷凍庫じゃないきゃこうはならないのかしらね。ねえ、ねっとりしてるよね。美味しいジェラート屋さんのジェラートってここのパルテンザっていうプレミアムで100円高いやつなんだけど、独特の柑橘が入ったようなチョコ味が好きなんだよね。フルーツソルベ系も爽やかでいいわね。日本5本指には確実に入るジェラート屋さんですね、ここは。間違いない。ちなみにイタリアでプロ意識を持ってジェラートを作る人のことをジェラティエーレと呼ぶそうで、ジェラティエーレが作るジェラートは安定剤や乳化剤を入れないのが当たり前のことなんだそうです。ラーメンの無花鳥みたいな感じね。そうだね。5. Italian Terzina。 テルツィーナさん、飯旅では何度もご紹介しておりますが、当別店ばかり行っておりましたのでね。はい、札幌ファクトリーにあった時はちょいちょい利用させていただいておりましたが、移転してからは初めての訪問。現在はここが本店。創業は藻岩山山麓通りにあったんだよね。そうそう、今の太陽食堂のとこね。あそこ。やっぱ違いますね。さすがはローマとベネツィアで修行を積んだ本場仕込みの至れり尽くせりイタリアン。やはり違いがわかる大人のお客様が多いダバダーな印象ね。ユリネボロネーゼは初めてだったけど、ホクホク食感がアクセントで美味しかった。ユリネね。ユリネ甘くて美味しかったな。あとやっぱり自家製パンが最高でしたね。さすがはテルツィーナ。パスタはこことレバーロの2択かな。いや、エストと3択だべ。エストのフォカッチョ食べたい。でしょ、食べたいね。6. Chocolatier Lumiere et Ombre。 びっくりおじさんセンサー反応シリーズスイーツ。ここ軽い気持ちでソフト食べに寄ったんだよね。そしたっけなりましてね。そうなの。カカオ 70% のチョコソフトが美味しすぎってなってね。ショーケースの見たこともない独特のフォルムのお菓子たちにも目が釘付け。これがまた超絶に美味しかったんでね、どれとも違う感じのケーキたちでびっくりしたんですよね。結構裏路地にひっそりある系のお店だったもんだからなおさらね。そしたらなんと国際コンクール優勝やフランス国家最優秀職人賞など数々の栄誉に輝く世界トップクラスのショコラティエジャンポール・エヴァンの下で修行を積んだパティシエさんのお店だったんです。いや、こんなにも違うもんかねって思ったお店でした。わかる。ここを知ってから東京の有名パティシエのお店行ってもって感じになっちゃいましたからね。7. Tomato Ramen Sorato Daicino Tomato Men Veggie。 トマトラーメンももう変化球って感じじゃありませんでしょう。結構日本各地に人気トマト麺もございますが、札幌やっぱすごいわ。他でトマト麺食べてもあれってなりましたね。トマトパスタのようなラーメンもおつですが、ここはエビトマトがすげえ美味しいんです。そうなの。オプションのエビペーストを溶かしながらいただくと濃厚エビトマトパスタのような仕上がりがウマーベラス。カラーのおにぎりぶち込んでパルミジャーノぶっかけてリゾチックに締めるのも最高なの。そうなんだよ。これに勝るトマト麺なしだね、今のところね。 8. Hamburger Sims Lane Burger Stand。 ハンバーガー分ハンバーガーも大好き飯旅。北海道ツートップのバーガースタンドね。ハンバーガーってどっちかちょっとワイルドでジャンキーなイメージだけど、ここには日本人らしい丁寧で上品なハンバーガーがあります。私の中では日本トップ3かなと思います。だよね。まだバーガーは探検歴浅いんだけれども。そうだね。まあ札幌来てハンバーガー食べる人はあんまりいないと思うけれども、あれだよね。でもユウたちに感想を聞いてみたいね。こういうハンバーガー食べてどう思うんだろう。ああ、そうだね。
ここの照り焼きは最高だね。はい。9. Sushi. Kaiten Sushi Parcel. お金さえありゃ美味しいお寿司はいくらでもあるけどね、もうそういう時代じゃなくなっちゃったと思うの。そうだよ、何万も払って寿司食うってなかなかならないよね今じゃ。だって結構こういうお寿司屋さんが美味しいから。そうそう、この回転寿司の安うまさは国内トップレベルであることは間違いないわね。で、回転寿司言うても回ってないけどね、ここ。そうなんだ。だがしかしお店がちょっと狭いのよね。そうなんだ。だから行列がやばいんですよ。受付システムもないもんだからずーっと並んで待たなきゃならないんだよね、ここ。冬の外並びは地獄だね。だからハードルが高くなっちゃっててね、我々も行きたいけど行かないんです。1時間待ち覚悟で行かなきゃだもんね。開店時間を過ぎるごとに行列マシマシになってくるので注意が必要。詳しくは札幌行列グルメ攻略法を見てみて。10. Bulan Jerry. Atan Kote. 札幌には美味しいパン屋さんがいっぱいあるんだけど、特にお気に入りはここ。初めて食べた時は飛びましたね。って当時は食べログの評価もあんまり高くないしびっくりしたんだよね。そうなの。あら美味しいってただものじゃないぞおじさんセンサーピコンピコン反応してましたね。はい、したっけ。なんと調べたら恵比寿の太陽版ロブションにいらっしゃったっちゅうじゃありませんか。すんごいってね。太陽版ロブションについては長くなるので割愛。詳しくは創生東パスタのビデオをチェックしてみて。ハード系のパンが美味しいんだけれどもね。フレッシュフルーツのデニッシュも美味しいよ。フーガスっていう南フランスプロバンス地方の伝統的なパンをぜひ他のお店のものと食べ比べてみていただきたいですね。ねえ、これを知ってからも大変なのよね。他で食べると悲しくなっちゃうのね。思い出しよ誰が。わかる。11. Tonkatsu. Tonkatu Yakata. 南三条通りの西19丁目。私が大昔住んでたすぐそばにできたとんかつ屋さん。なんかスタイルが西っぽいなぁと思いきやね、どういういきさつかは存じませんが、私たちも大好き福岡出身の方のお店のようなんです。はい、値段的にも札幌ではダントツ高価なとんかつになります。だってこれロース 160g で2000円からなんだけど、しかもこれ定食じゃなくて単品なんだ。単品？これ福岡スタイルなのかな。飲み系とんかつみたいな。どういうこと？わからないけどもね。で、どうよ？いや、うまいっす。これは上品なとんかつですわ。こんなに分厚いのにすんごい柔らかくってちょっとステージが違ってる感じがしましたね。これどちらの豚さんなのか表示がありませんが、かなりのお肉加減かと思われます。柔らかくってすっごいっす。流行りの低温調理ではなく薄めの衣がカリッと揚がってる感じ。ごますりすりソースでいただくのが美味しかったですね。初めてごますりすりソースが美味しいと感じました。こちらのソースはさらっとして甘ったるくないんで、ごまの香りが存分に感じられるんです。塩で食べても美味しいよ。そっか、なるほど。普通のとんかつソースはどぎついから全部吹っ飛んじゃうもんね。ごまの風味も。そうなの。ごま風味がソースに埋もれることなく香りを楽しむことができるんです。ここは誰かを連れてきたくなる、そんなとんかつ屋さんですわ。連れて行かれる。12. Ramen. Nuil's Japo Nace Tokuichi. 最近テレビに紹介されまくって混んじゃって大変。30分並びは覚悟が必要ね。こちらも全くラーメンの既成概念にとらわれない名店。ミシュラン星一つですのフレンチシェフがプロデュースしたという全く別世界のラーメン。札幌ラーメンが食べたいならここではありませんが、全国クラスに美味しいラーメンがここにはあります。いや、ここにもあります。スープが美味しいお店ってぶっちゃけ結構あると思うんだけど、麺までこんなに美味しいのはこのお店のすんごいところよね。あと泡の味変繊細。パスタみたいな不思議ラーメン。
麺がウルトラ美味しいから油そばがまたうまいんだ。これはますます並んじゃうんだろうから、まだの方は早めに食べておいた方がよろしいかと。これは東京、いや全国の最先端ラーメンと戦えるラーメンかと思いますよね。13. Soup Curry Cafe Monkey Bar. 星の数ほど札幌にスープカレー店はあれど、私たちを虜にするスーカレはここ以外ありませんね。だ、スープカレーは初めてっていう方には一般的な有名なお店の方がいいかもしれないけれども、スープカレーっていろいろ食べてみたけど、そんなに美味しい？高くないって思ってる方には一度試していただきたい。いつものようにしょっぺーのが好きな方はやめといてくださいよ。これはちゃんとしたプロ料理人の作品ね。手味のお料理なカフェモンキーバーだけど、そうそう、一口食べてこのシェフはただものじゃないぞ感が味に出てましたね。ねえ、って声出る美味しさ、食べたい。食べたいね。素晴らしい作品だと思います。はい。14. Pizzeria Ono Buono. じゃっじゃーん。最近は北海道も各地に美味しいピザ屋さんがあって嬉しい限りでございます。はい、こちらのお店超札幌ローカルのピッツェリアなのですが、こちらもただものじゃないぞよと思うお店なのです。食べログでは北海道6位のピッツェリアなのですが、飯旅術的には日本トップレベルの大好きピザ屋さん。そうなの。ナポリタイプ飯旅史上トップクラスのふわもちピッツァ。最近はどこも美味しいから嬉しい限りだけど、ここの生地はふわもっちり感がすごいのね。定番も美味しいけどサラダのピザが予想を超える美味しさ。これ1枚を2人でシェアしてもお腹いっぱいになっちゃうね。なるなる。こんなところに言うたら怒られちゃうけど、なぜにかこの札幌の外れにあるハッサムのローカルストリートには飯旅ズ常連の美味しいお店が並んでるんですね。さゆみさんのお弟子さんの味噌ラーメン、三つ葉さんも指折りの味噌ラーメンだし、元グランドホテル料理長の店も一押し中華でしょ。あと J&J ゴルフセンターのパター練習場はトーナメントクラスの高速グリーンだし、あれ家に欲しい。確かに。で関係ねえ。15. Bar N43. こちらも飯旅では何度もご紹介しておりますが、そりゃそうよね。いいお店ってのは何度でも足を運びたくなるお店だから、そんなにコロコロたくさん出てくるわけじゃないの。そうなんだよ。まあこのチャンネルは私たちがまた行きたい、また食べたいってやつだけを紹介しているのでね。そうなんです。もう行かないなと思ったお店は全てお蔵入り、未公開無公開映像になってしまうんです。すごい数の永久無公開の映像あります。あるある、すごい量だね。ってことで常連さんにはごめんなさいですが、札幌を訪れる方々に美味しいものを食べて帰っていただきたい、素敵な思い出を作って帰っていただきたいという思いで作っている動画なのでね、はい、こちらももうだいぶ歴史のあるお店なんだけれども、ここはかっちょええ店だと思いますね。色褪せないよね。余計なことを一切やってないのがいいでしょう。そう、こんなにいいバーはなかなかないと思いますよ。ね、まだの方はぜひ行ってみてみて。バーだけでもコーヒーだけでも OK。 夜景とこの場所で過ごす時間がとびきりのごちそうね。はい。 Jikano Meshitabiwa Gachi Day Mata Tabat Tai Sapa Road Sukaeru Gekia Sashok Door Death O Tano Shimi Ni See you soon。夜景は札幌でしょうって思うんだけどね。そして、藻岩山の山頂レストランもこの N43 もすごいイケてるよね。はい、どこの夜景スポットにもレストランっぽいものはあっても、市が絡んでやってることが多いんで、まあイケてないパターンがほとんど。そうね、ちょっと食堂のちょっといい感じなぜそのメニューを出すみたいなのが結構ね。札幌の場合ほら、
もちろん市が絡んでるんだけど、藻岩山だから。そうだね。レストランは専門家に丸投げしてると思うよね、あれは。うん。だからいいんだと思う。ブライダルとかをやってる会社が運営してんだよね。レストラン。いや、専門家に任せるに限るだね。そうだね。雰囲気全然違うもんね。やっぱり。入る規制もんね。あれ北九州のレストランあったけど、ちょっと、当番焼きかなんかでジューとか言いながら、そうだ。夜景綺麗なのに焼き肉匂いがプーンとしてて、ね、もったいないなと。まあまあ函館もしかりね。ああ、そうですわ。それはね、香港でもそうだ。もうちょっとこれなっていう。なんか夜景見に行きたい、夜景だけじゃなくてプラスアルファ行きたくなる何かがあればいいのにね。ね、もっと美しく見せるよね、あれは。そして思い出の残り方が全然違う。違うね。ということで、まだ札幌の夜景見たことのない方にはぜひ見ていただきたいですね。あんまり札幌の夜景って評価されないんでね。そうだね。いやいや、まあもちろん。まあ一通りね、札幌より上とされてるとか全部見てきたけど、いやいやって思うよね。北海道っていうのは旅行先としてすごく人気があるんだけども、皆さんほとんどが札幌、小樽みたいな2泊3日みたいなパターンで来られる、ちょっと人気がありすぎちゃって、もう札幌シティ自体が観光客ホイホイゾーンと化してるところがございましてね。確かに何を食べても高いし、だけども、まあ、今回の上級編で紹介したようなお店、各ジャンルの専門家はすごい腕利きの人がいっぱいいるんで、もう味噌ラーメンジンギスカンはいいっていう方にはぜひね、そういうところを味わって帰っていただきたいなと思いますね。あとは北海道の最大の魅力は、まあ、海鮮だったりするけど、まあその札幌の近所はやっぱり高くて、そんないいものはないと思う。ゆっくり大きい北海道をね、味わってもう10日ぐらいかけて回ったら結構いいのがいっぱい見れるし食べれるしっていうところ、そんな暇はお前らみてえにねえんだよって言われちゃうかもしれないけどいつかそういう旅行ができる時が来たら、ぜひ飯旅を計画していただけたらと思います。その最短ルートの道しるべとして参考にしていただきます。